イルカボートって言うんだって。バランスを取るのは少し難しいけど、波に乗って海の上を進むとすごく楽しいよ。みんなでスイカ割りをしようと思ったんだけど、さすがに買いすぎかな。よし、余ったらミクリオにデザートを作ってもらおう。エミルったら気弱なところもあるから、私がエミルを守るナイトになっちゃうかもなんて思ったこともあったんだよ。もちろん今でもエミルが危ない時は私が守るからね。美味しいご飯を作る秘訣は味見をすること。たったそのひと手間で美味しい料理ができるんだから。料理って不思議。僕、地図を眺めてると知らない場所のことを想像してニヤニヤしちゃうんだ。ちょっと気持ち悪いかな。今はこんなだけど、僕だってすぐ背が伸びるし力も強くなるんだから。武器を使っている人がいるとお互いに教え合ったり特訓したりできていいですよね。私はそういうのは難しいですけど、ローエンがいろいろアドバイスしてくれるんです。ダメ、喧嘩はやめて、お友達でしょ。喧嘩じゃなくて剣の稽古で手合わせしてただけですか。よかった、びっくりしちゃった。お邪魔してすみませんでした。私はロンドリーネ・イーエ・フェンベルグ。長い？ならロディでいいよ、みんなそう呼んでるしね。でも本名も覚えてね、テストに出るかも。夜更かしはお肌に悪いぞなんてね。眠れないなら付き合おうか。何事にも理由や原因がある。私たちはまずそれを知らなければなりませんね。きっと大丈夫です。神も私たちを見守ってくださっていますわ。
教わったレシピは一通り作り終わったな。もう少し工夫すれば新しい味が作れるんじゃないか。よし、試してみるか。どんな敵でも投げられるのかって言われてもな。まあ今まで遭遇した魔物で投げられなかったやつはいないな。随分と夜更かしするのね。ちょうどいいわ。暇なら私に付き合いなさい。暇つぶしの相手を探していたところだったの。人間より長く生きてるからって全てを知ってるわけじゃないわ。だから私に聞かないでちょうだい。面倒だし。精霊の主なの。精霊ってもっと近寄りがたい存在なのかなって思ってたけど、一緒にいると親しみやすくって可愛い人なのよ。この時代は素敵だと心から思うわ。自然豊かで、ここにいる人たちもみんな優しくて、未来にも残していきたいわね。天気がいいと気分上がるよね。それに飛んでても気持ちいいし、上からの見晴らしも最高なんだよ。後で乗っけてみせようか。ストレスが溜まった時にはパーッと遊ぶのが一番。私のおすすめはやっぱりグルービーかな。すっきりしてすっごく元気になるんだ。